はい、では実際にオイルを使ってやっていきたいと思います。ではですね、こちらオイルを使っていきます。でこちらキャリアオイルにね精油を入れていく形でオイルを作っていきます。で、まずですね、この辺もね授業の中ではもっと詳しく説明していくんですが、今回体験なので簡単にやっていきたいと思います。まずオイルを手にこうね500円玉ぐらいすくってもらえると、こういう感じでオイルをこうね手にすくって、でそれを全体的になじませてください。でその時にお客様の足の上でこうねなじませるとオイルがボトボトって垂れちゃって、お客様がね不快な思いをしてしまったりだとか、あとはこういうところでやってしまって下に落としてしまうと地面がね滑っちゃってこう危なくなってしまって、あとね床が汚れてしまうので、必ずこのベッドのオイルがねこぼれても大丈夫な部分でオイルをすくって手になじませてください。でなじませたらもう一度ね500円玉分ぐらい取ってお客様に塗布する分のオイルを手ですくいます。でそれを両手で温めてください。両手で温めてオイルがね人肌になるまで温めていきます。で温まったら、お客様に必ずこれねモデルになってくれてる人だったりお客様でも必ず施術する人に礼から始まって礼で終わるっていうのを覚えておいてください。なので必ずお客様にね、それでは今からね施術をさせていただきます、よろしくお願いいたしますっていう礼をすること。慣れてきたら力加減とか、お客様だったら必ずね力加減強かったり弱かったら遠慮なくおっしゃってくださいっていうのをここで言ってみてください。お客様だったら力加減ね強かったり弱かったり遠慮なく言ってくださいねって先に言っとくだけで、これもねまた一つクレームを防ぐことができますし、お客様が言いやすい環境を作りやすくなります。なので施術をしていくときにねオイルが温まってきたら立ち位置を意識して立ち位置整えて、かかとにね少し優しくピトッと添えて、それでは力加減強かったり弱かったら遠慮なくおっしゃってください。ではよろしくお願いいたしますってね礼をしてからオイルを少しずつ塗布していきます。こういうふうにねまずは一気にね塗布できないので少しずつ塗布していきます。でフルラージュはこういった形の手を使います。外側の手が上、内側の手が下でこういう形になってストロークをしていきます。外側の手が上、内側の手が下、これでストロークをしていくようなイメージですね。はい、じゃあ1個ずつ解説しながらフルラージュをやっていきたいと思います。まずは危険部位を避けるということで、このデリケートゾーンや膝裏、足の裏なんかを気をつけながらフルラージュするんですけど、膝裏でねこうしっかりこうふくらはぎから徐々に体重をゆっくり加えていくんですけど、膝裏で少しだけ圧を抜きます。でこの時に意識してほしいのは、極端にふわっとこうもう本当にビュンみたいな感じで圧が消えるんではなく、それ不自然になってしまうので徐々にふわっと抜けてまた太ももあたりで体重がこもってくるイメージです。スムーズに圧を抜いてスムーズにゆっくり入れていくってイメージですね。圧がねカクってなくなってカクっていきなり強くならないように注意してください。あとはね際から際まで大事だって次やっていくんですけど、ここをね深く行き過ぎて男性セラピストの方もね見てくださってると思うんですけど、男性セラピストはちょっとねこの危険部位デリケートゾーンなんかを意識できないと下手したらこれになる可能性があるので、ね、お客様がね怒っちゃう可能性もあるので注意をしてください。はい、では続いて際から際までやっていきます。際から際までができないとどうなるかというと、本当にねこう上から見てここまででいいやみたいな、自分の目で見てここまでが足だっていう範囲しかやんなくなるんですね。意識できてない人はこんな感じです。要はここが包み込めてない。でも意識できる人はどうなるかというと、もう一回いきますね。意識できてる人はっていうことで、もう手の位置が指の位置が違うんですよね。もうこうねターンした時に小指がね消えていると思います。そして中指がこう平行になって真ん中にあって大きく包み込まれて、もう全部がこう
ぐっと大きく足全体を包み込んでるんですよね。でかかとまでしっかり包み込んでかかとに戻ってきてるんですね。これ気圧までができてない人っていうのはこの辺りでスッてなっちゃいます。ちゃんとかかとまで戻ってじわーっと際まで戻る。これがねすごく大事なポイントです。で上もそうです。内側はちょっとね要注意なんですけど、ちょっとねここピッてめくると外側はねしっかりね施術できる範囲があるので、外側をしっかり包み込み、外側もねこれもベッドとお客様の間に手が入り、こっちもねベッドとお客様に間に指がね第一関節入り、全部を包み込みながら1センチでも大きく包み込んで戻ってくる。これがすごく大事なポイントです。際から際までお客様とベッドの間に第一関節が潜り込んで、もう全部を包み込んで戻ってきている。1センチを取りに行っているっていうのがこの際から際までです。なんでこれをねちゃんと意識するとものすごくね気持ちいい施術になります。これを実際体感するとね分かるので、ぜひですねスクールに来た時は体感していただければと思います。はい。で、続いて体重移動ですね。体重をねかけていくんですけど、みぞおちを意識していただいてねやっていくんですが、みぞおちが意識できてない人の体重移動はこんな感じです。もうね僕体重移動しません。もう立ち位置もすごく悪い場所にいる。立ち位置も悪い場所。そして歩幅もほぼ取らず、L 字を作らず、意識せず、下半身を意識せずやっていくとこんな感じです。こんな感じ。そうするともう太もものあたりでこれ体重乗せられないんですよね。でこの時どうなってるかというと、腕力でも押すしかないんですよ。って押さえつけるしかないから、例えば手が震えたりとか、ふんってやんなくちゃいけないから疲れたりとか、腰痛めますよね。しかも腰これすごい角度で曲がってると思います。もう体重移動ができてないんで、そうすると力も均一じゃなくなるし、安定感もなく震えていて、なおかつ震えてるのに力が入ってない状態ですね。これ何が悪いか、立ち位置だったり下半身の使い方、姿勢が悪いです。じゃあそれをちゃんと整えていくとどれぐらい変わるかというと、例えばじゃあね最初にお伝えしたかかとの延長上にちゃんと足があるのか、ね、しっかりこう体歩幅があってこのフェンシングの動きができるような下半身の作り方ができているかどうか、そして相手に体重を整えた時にね手元ばっかりを見て肘が曲がってないかで、こう肘が曲がるとこれ体重移動じゃないんですよね。もうこれも腕力で押さえつけるしかなくなるので、かといって肘がピーンってまっすぐではなく、ちょっとねこうクッション性もあるんで、肘はしっかり伸ばしてる状態なんですけど、ちょっと多少のクッションはあり、で頭みぞおち手が一直線になってね体重がこう加えやすいように姿勢が良くなってるかで、その時にね目線の高さなんかもねすごく大事なんで、こうしようと思って手元を見ると自然と肘が曲がるので、頭を起こして顎を引いて、ちょっとこう視線をね高い位置を見てできるとものすごく綺麗な施術ができるようになります。そして体重も相手にねこう加えやすいですよね。こうなっているのとこうやってやると、あと見てて美しいですよね。実は美しい施術って機能的です。体重を加えやすいようになってます。なのでしっかり体重加えようと思ったら姿勢も大事になるし、下半身の使い方ポジションが大事になって、これができるとものすごくね心地いい圧が加わってものすごく気持ちいい施術ができるようになります。なので例えばですけど、この動き一つ手だけでやっちゃダメだってことです。これ今手だけでやってます。あんまり上手じゃないセラピストさんって手だけでやるんですけど、この動きもちゃんとみぞおちを意識して体を使って体重を加えてやっていくんですよね。つまりもう施術は手でやるんじゃなくてみぞおちでやってるイメージです。もうみぞおちで体重をこう込めてってるんですね。でこれも際から際まで意識して、もうこれだけで同じこの手技とクオリティが全然変わってきます、ね、ただこう体も使わず撫でるだけの施術とみぞおちを使って際から際までを意識してやった施術ともうまるで違うものになってきますので、
はい、この5箇条、ゴッドハンドになるための5箇条ね、本当はね4、5とあるんですけど、ね、今日はここまでにしておきます。この5箇条のうち3つができるだけでお客様めちゃくちゃね満足していただける施術になるので、これを意識した施術をね、ぜひエフルラージを何度も練習してみてください。人間っていうのは成長するために4段階があって、最初はね体験レッスン来る前とかセラピストになる前っていうのはやり方も分かんないしできないですよね。無意識だし無能、無意識無能っていうところから入ってきます。意識することも分からないしできない状態っていうのが無意識無能で、今日ね皆さんにこうやって3つコツをお伝えしました。立ち方もお伝えしました。ベッドの高さ合わせ、この体のね使い方っていうのもお伝えしたんですけど、これができると有意識、コツとか意識することを教えてもらいましたね。有意識無能です。2つ目のステップ、成長の4段階の2つ目は有意識無能。意識することは分かっててもまだねいきなりすぐにはできないっていうのが有意識無能。ただ何度もやっていくと意識すればできるようになります。皆さんもこのエフルラージュ意識してね、5箇条を意識して、際から際まで体重移動、危険部位を避けるってね、呪文のように頭で唱えながらやってるとできるようになるんですね。立ち位置はここ、フェンシングはこの動きってやっていくとできるようになります。そうすると有意識有能っていう3段階目ですね。意識すればできる状態になります。意識すればできる状態で、この状態になるともうね僕とほぼ変わらないエフルラージュができるようになります。意識してるからね。ただこの有意識無能と有意識有能っていうのはめちゃくちゃ疲れちゃうんですよ。なぜならやっぱりね頭で意識してる時って頭がパンクしそうだから他のこと言われると手が止まっちゃったりだとかね、ちょっとこう頭を使いすぎちゃってるので疲れたりするんですね。意識しなくちゃいけないから。だからゴッドハンドになるためにはここで爆発的な反復練習をして、フルラージュ何度もやって最終的には4ステップ目、無意識有能っていう意識しなくてもできるレベルまで持ってってほしいんですね。だからうちのスクールではこういったコツをねいっぱいお伝えしていきます。もう愛されるセラピストになるコツをお伝えしていきます。ただコツを教わったからいきなり愛されるセラピストになるのではなく、皆様が練習したりとかそれを意識して反復してね何度も練習するから無意識でそれができるぐらい上手なセラピストになれるので、そのね学習の方法だったりゴッドハンドに最速になる方法までうちではね学んでいただけますので、コツを知るだけではダメですと。コツを知ってコツコツ反復練習をして無意識でできるレベルまで持っていけば超一流のねセラピストになれますし、これがね心理学でもおもてなしでもタオルワークでも全部そうです。初めは意識、コツを意識してやってって最終的には意識しなくてもね、お部屋の温度いかがですか、暑かったり寒かったりいかがですかって無意識にこうふわっと出るようになればもうクレームも起きにくいし、お客様は幸せな気持ちで施術を受けれるので、無意識でできるレベルまでねぜひやっていただければと思います。はい、以上が体験レッスンの実技のパートです。実技のパートは、